ご乗車の際はデッキ付近立ち止まらずにお席の方までお進みいただきますようお願いをいたします。まもなくいたしますとホームの柵が開きます。ご注意ください。ご乗車ありがとうございました。ご乗車ありがとうございました。金沢です。車内に忘れ物ないようご注意ください。12番乗り場の列車は21時3分発輝き518号東京行きです。次の停車駅は豊岡に停まります。輝き号ご利用のお客様、前のお客様について順に車内へお入りください。デッキ付近では立ち止まらずお席の方までお進みください。出入り口付近、デッキ付近では立ち止まらず順に車内へお入りください。デッキ付近立ち止まらないで車内にお入りください。輝き518号東京行きです。前のお客様について順に車内にお入りください。順に車内にお入りください。出入り口付近立ち止まらないで車内にお入りください。お座席の方までご移動お願いいたします。お近くの空いているドアからもご乗車いただけます。中で伝わっておりますので、一旦車内にお入りください。12番乗り場、輝き518号東京行きご覧ください。ご利用のお客様はお近くのドアからご乗車ください。お近くの空いているドアからご乗車願いました。輝き518号東京行きご覧くださいいたします。ご注意ください。お見送りのお客様はホームの柵の内側までお下がりください。お近くの空いているドアからのご乗車お願いいたします。12番乗り場から輝き518号東京行き発車いたします。輝き号列車のドアとホームの柵閉まります。ご注意ください。